ああ、いい時間だね。さて、車を調査して、そしてホテルがあるかどうかだね。多分ローズウッドで間違いないと思うが、行ってみよう行ってみよう。もう早速湧いてるね。うい、どんどん湧くね。うい、あ、内側から開けとこうか。この上も住めるね、ここ。広いね、土地が。うわうわ、よし、鍵。このね、車ね、あんまり好きじゃないんだよね。なぜかというと、うるさい。うわ、満タン。ね、うるさいでしょ。うるさいからこれ使うか。この車を移動で使い潰そう。で、この車が、あ、だけどどっちが整備的にいいかやな。よいしょ。うん、いいね。鍵取っとけ。ちょっと見てみるか。あー、悪くねえな。80%。タイヤのちょっとあれ見てみようか。空気圧、うん、ぼちぼちありますね。ヘッドライトはちょっとし、うん、これはいいね、状態。 OKOK、 向こうもね、走りすごい良かったから。よいしょ、ちょっとゾンビがおるけど 85%、 うん、まあまあまあ悪くないね。あそこ、こっちのやつ、あ、あそこにも鍵が落ちてました。ピザ屋、ちょっとこれで行くか。いやいやいや、ちょっと待って待って待って、さっ、なんか音がしてるね。どこだどこだ。この車速いんでね、動きやすいんよね、小回りが効いて。あ、こっちか。うい、よし。あ、いるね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 。5匹か。あ、よしよしよし、ちょっと移動させとこうか。これは持って帰れますと。で、これが多分この一番近いとこのキーだよね。よしよし、これは嬉しいぞ。
これもここに置いとこう。よし、んでこれはどうでしょう。開かないか。こいつ鍵持ってなかったよね。まだ音がするな。なんか中で音がするな。失礼します。この中か。いや違うね。こっちか。いた。やったぜ、ピザ食べよう。お腹ペコリンチ。週末世界のピザうまいです。うん、こんなもんですな。はい、んでこっちね、隣のここがね、何やろな、なんかいまいちよくわからんハンバーガー屋さんと思うけどね。ハンバーガー屋さんだよねこれ。ハンバーガー屋さんに会社の車、こんなにハンバーガーをデリバリーするんかな。あまり日本じゃハンバーガーをデリバリーするっていうのないよね。ウーバーイーツとかはあるけど、自社で気づかれてるかな。どうやろう、気づかれてる。ご婦人がハンバーガーが食べたくてたまんなかったんだね。よし、ハンバーガーとりあえず持って帰るか。食べ物がないもんね今んとこ。牛乳はいらん。マヨネーズはいるね。フライドポテト食べちゃおうかな。アメリカンドッグ、うう、食べちゃおう。あとは腐ってるね。冷凍されたハンバーガーある。レンチンだね、レンチン。未調理のベーコン、新鮮なプロセス、新鮮なトウモロコシ、新鮮なチーズ、フライドポテト、ハンバーガー。あー腐敗してるフライドチキン食べたい。ここの冷蔵庫もちょっとパクリに来ないからね。ゆくゆくはローズウッドの拠点のために。いない。いた、外にいたね。よし、か、あ、鍵落ちてる、見つけた。これは見つけにくい。ちょっとこいつを倒そう。よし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 、いよいよ。あー、よし、
ここにいるね、ここに。とりあえず車チェックしていこう。あと3つ。車ガチャあと3つ。車ガチャ楽しい。来い。乗れる。ついてない。あった。よっしゃ。あれ？よいしょ。オッケー。うん、一発。おお、これまさにスポーツカータイプ？はい。これも持って帰る。いいね。これは？うん。これは？見たっけ？あれ？マジか。ふう。めちゃ車が。大量。あれもう持てない？あ、違うか。アルコールいらんね。よし、だいぶ疲れてきたね。汗も。あ、違う。運転。あれ鍵は、よいしょ。よし。これもゲットでございます。1,2,3,4 台か、4,5で、あと6,7。あー、結構取れたね。車一時はいらんか、これで。よいよし。この車がね、欲しいんだよね。これ系の車。それとこれね、ここら辺の車。こういう車がね、あいかいが乗ってもた。よし。よいしょ。おいおい、銃声。ガソリン入れてから持って帰りたいんで、こっちに持ってっとくか。はい。もうどんどん湧くね。よし。ホテルがね、あ、うるさいんだよね、この車。あ、これアパートじゃなくてホテルの、ホテル？もしかしてホテルやったんかな。いや違うよね、モーテル？ホテルかな。うー、死なない。やばい、疲れてるな。だいぶ疲れております。
ちょっと待って、音がする。どこ？どこどこ？もう怖いわ。こう見えんし。あ、いたいた。これか。これホテルかな。ホテルやったらローズウッドで間違いないんだけど、車が、あ、車チェック、うわー、ありますね。ダメだよ、こんなところに車抜き入れっぱなしで。パクられますせ。よし。あら、こっちまたあるね。こっち明日また来ようか。ああ、疲れた。ああ、よいしょ。このタクシーも移動用で使うかな。電気つけてと。ああ、疲れた。ハンバーガー食べよう。ハンバーガー、ああもう腐ってんじゃん。ですごく眠い。9時、よし寝よう。睡眠をとる。明日、あ、ちょっと待てよ。地図でもう一回確認してみよう。あー、この形やっぱりさっきのモーテルだね。車があったとこで、これがレストランでしょう。ハンバーガーショップと、間違いないね。ローズウッドだ。ってことで次はここだね。レストランと、ここはなんだ、ホスピタリティ、病院か。ああ、これはちょっと行かないかな。これとこれと、パーク、公園か。で、これは、緑。これ？これがよくわからん。リテール&コマーシャル。うん。これがそうだったから、なんかショップかな。あ、メディカル。あれ？メディカル？これは？ホスピタリティ。あれ？ホスピタリティとメディカル。メディカルは病院だよね。いや、ホスピタリティってなんだ？休憩所？モーテルが水色やから、ちょっとわからんな。行ってみよう。とりあえず探索、ここの、ね、ところを探索して、次家がここあるから家を探索。これは何だろうね。コートハウスポリスステーション。おお、ポリスステーション来たね。ファイアハウス消防署。消防署と、で、学校か。チャーチは別に何もなさそうだよね。うん。いいね。これなんだ？これ。あ、なんかあったね。こう下から来るときに、なんだこの建物っつって、柵がしてあって。ああ、謎だね、これ。なんだろう。ん？これが車整備工場やから、これも車整備工場かな。インダストリアル。インダストリアルってなんだ？工場だよね。インダストリー。工場だから、これは自動車工場。これは何の工場かわからんみたいな感じかな。あー、工場か。オッケー。あれ？ローズウッドって、あ、地図にローズウッド書いてるやん、ここ。
あ、そうか、ローズウッドだもんね。地図開いてるもんね。だからローズウッドって意外とちっちゃいね、町が。あら、こんなもんか。あのマルドローって結構縦に長くてね、結構広かったよね。意外とちっちゃい。これ探索結構すぐ終わりそうだな。あ、そっか。そして軍事工場を探さないか。とりあえず寝ましょう。